回は、まあ、大きく分けますと沖縄県でも今2カ所でしかパイナップル取れないということを知ってました。はい、本島北部この地域とあとは八重山諸島の石垣島、この2カ所のパイン農家さんがパイン作りやめてしまうと国産のパイナップルもなくなってしまいます。意外とね、希少価値は高い方なんですよ、パイナップルって。あんまり知られてないですけどね。まあ、このまま減り続けていきますと5年後、10年後、いや、あのパイナップルトレインとかマジきつかった。いや、遅い言われてもさ、あれしかないんだもん、移動手段が。駐車場遠いんだもん。沖縄全体の手駒屋市へと、僕、パイナップルのバピマルがご案内いたします。赤土で酸性土壌に適した植物で、沖縄県でも本島北部と八重山諸島で栽培されているんだよ。さあ、そしてみんなの両側に見える色とりどりの植物は、僕、パイナップルの仲間でアナナスと呼ばれているんだよ。アナナスとはスペイン語でパイナップルと同じ意味を持っているんだけど、アナナスはほとんど観賞用として使われているんだ。中南米原産で長年にわたり毎年花を咲かせますが、花は中心部から伸びた茎に咲くものや伸びずに筒の中で咲くものがあるんだよ。そうなんだ。ただパイナップルは食用と観賞用を含めると約2000種類と言われているんだけど、その中で食用は約200種類あるんだ。あ、ちょっと涼しくなった。いい風が来てる。さあ、これよりジャングルのような日陰の小林へと向かうぞ。来てたよね。そうなの。うん、いや、観賞のやつを過去になんか育てた記憶がある。いや、ご苦労様です。はい、そしてお次はネオパーク沖縄なんですけど、すんごいガラガラ。平日だからっていうのもあんのかな。ガラガラです。そして入り口来たね。来たよね、前ね。ここ、おー、やっぱりいっぱいいるわ。鳥だらけ。だからすごい豪華なやつがいる。いや、本当に暑い。ちょっと日陰で休みたいぐらい。お、くちばしを開いたまま固まってる人がいる。人じゃないけど。大丈夫か。よくここまでピタッと動かずに止まってられるね。あ、この子もそうだ。バランスよく立ってるもんね。かゆいの？どうした、みんなパニックになってる。すげえ、どうした、かわいいな、つぶらな瞳。すごい頭のモサモサ触りたいんだけど。そしてこの子はまだ動かない。あ、動いた。
今ね、小売島ってとこにいます。すごい見晴らしがいい。やっぱ海の色が全然違いますね。あとオーシャンタワーってところ、こっちのぐるーっと回って上の方もうちょいしたら、ちょっと見えたらあれかな、あそこ目指してます。おお、氷島のオーシャンパークだっけ、ここ。海が綺麗。あー、見えなくなっちゃう。低い。あー、なんかあそこすごい景色よ、ね、それね。考える時間なかったじゃん。1キロもあるんだ。そっか。さあ、まもなく氷を押してよく見えるので、カメラを持ちの方はシャッターを押して逃さないようにね。了解です。続いては館内の説明をします。海の約2倍の毒を持っているんだ。沖縄県は奥に奥、お前の横浜赤田海水すごい綺麗。館内に展示しているので必ずチェックしてね。すごいね。すごい。超綺麗。終点。涼しいシェルミュージアム、貝がいっぱいだね。まあだけどちょっとね、時間的に押してるからささっとチェック。でも本当ね、いろいろ貝あるね。すごいなこれ。こんなの自然でできるんだもんね。あ、アンモナイトじゃないよ、オウムガイ。アンモナイトじゃないね。そんなもんないか。切断面とか結構いいかも、これそそる。こんななってんだ。展望フロア。やばいな、沖縄来たって感じがしてきた。一番上がやばい、最高。アナーズセすげえ。あ、もっと上もあんの。
一番上がやばいじゃん。一番上がいいね。風も涼しい。おお、きれいきれい。いいね。おお、いい感じ。金がある。すごい音でかいね。で、一番上から下に降りる階段。いいや。とりあえずね、 C の国の人が多い。さあ行くか。上空からの氷島、そして上空からの氷島。あ、向きが違うんだね。泣き人村へようこそ。そう、この城壁はね、昔行ったことあるんだけど、まあね、子供はね、ちょっと今歴史とかあんまり今現在興味がないんでスルーします。また行きたいんですけどね。